皆さんこんにちは、ハラルジャパン協会です。それでは早速協会案内を始めさせていただきます。協会ハラルジャパン協会はハラル認証団体ではなく、ハラルビジネスのマーケティング支援を行うコンサルティング会社になります。コンセプトとして、日本の食品メーカーや地方自治体、ホテルやレストラン、お土産屋さんなどにハラルを学んでいただいて、それぞれにうまく活用してもらうことをコンセプトとしております。日本はイスラム圏ではないので馴染みがないことから、セミナーや講演が非常に多いのが特徴の一つでもあります。一般会員は約170社、情報会員は約27,000人、約1万社団体ございます。サービス内容としましては、会員事業の他にセミナー教育、イスラム市場調査、輸出進出サポート、推奨マークの発行、メールマガジンと主に5つほどございます。まず1つ目がハラルセミナー、企業研修などの教育です。こちらは企業様の従業員研修や展示会など全国各地で講演を引き受けております。専門学校などからもご依頼を受けてセミナーを実施しております。2つ目はイスラム市場調査と PR 活動、マーケティング支援です。企業様の商品の仕向け地の選定であったり、商品に対して市場調査を行ったり、 PR 活動やマーケティング支援を行っております。3つ目は輸出進出認証取得サポートです。ハラル認証取得に向けたコンサルティングを非常に得意としております。ハラル認証を取得するまでのプロセスがとても複雑なので、そのサポートを行っております。世界200カ国のうち、イスラム市場は約50カ国地域あります。その50カ国のうち、どの国に輸出をするのか、どんなものを輸出するのか、どの国で工場を作るのか、こういった調査なども我々が行っております。そして現地に行った際の販売促進なども我々の仕事としてやらせていただいております。最近では特に東南アジアのマレーシア、シンガポール、インドネシアなどが多く、バイヤーの方々からハラル認証を要求されることが多くなってきているので、今とても活況になっております。こちらも今まで約200社以上のサポートさせていただきました。4つ目が推奨マークの発行、販売促進になります。こちらは会員様に推奨マークを発行して、商品やサービスの販売促進をサポートさせていただいております。5つ目がハラルトゥデイメールマガジンです。こちらは会員制度を設けておりまして、会員様向けに日々ハラルビジネスの最新情報を発信しております。これまでの実績につきまして、ハラルジャパン協会としては約11年間以上、地方自治体においては北海道から沖縄まで約200地域以上のお仕事を行い、セミナーなども行っております。民間企業につきましては、守秘義務の関係上名前を記載できませんが、大企業から中小企業までと約650社、各社団体と非常にたくさんお付き合いをさせていただいております。私たちはイスラム市場専門の独立系団体なので、非常に日本人から相談しやすいようにもなっております。また、ハラル認証取得の認証団体ではないので、ハラル認証を行わないマーケティング戦略、ハラル認証だけにとらわれないコンサルティングも行っております。会社概要につきまして、オフィスは東京池袋にございます。地方は各地、銀行地方銀行約38行と業務提携をして、各銀行様からお仕事をご紹介していただいております。自社メディアも持っておりまして、ハラル商品のメディアはジオハス、ジャパンインターナショナルオンラインハラルショーケース、ムスリムメディアは英語でジャパンムスリムガイド、このような自社メディアも有しております。簡単な概要ではありましたが、ハラルジャパン協会の案内は以上となります。ありがとうございました。